16号整形外科山田詩織枕研究所の山田詩織です。今回はペットと一緒に寝てもいいんですかと よくいただく質問について解説していきたいと思います。いつも何か悩みがあると伺いましたが何でしょうか。はい、僕はあのワンちゃんを飼ってるんですけど一緒に寝てるんですけどそれってどうなんですかね。ワンちゃんと一緒に毎晩寝る何が心配なんですか。やっぱり衛生面を考えると散歩中についたダニとか飲みとかがあのベッドについたりとか考えると気になりますね。わかりました。今いただいた質問は外を歩いて散歩に行った時についた飲みとかダニそういったものが夜一緒に寝ることによって例えば衛生的に、汚い汚染であるとかまた、ダニなどがアレルギー反応を起こしてしまうこういったことが気になるということでした。確かにそういった問題もあるかとは思います。でも一定量すればしっかりと洗ってあげたりとかお風呂に入れたりとかっていうことである程度は防げるかとは思うんですね。実はそれよりももっともっと大きな問題がペットと一緒に寝ることによってあるんです。今日はその革新的な重要なポイントについてお話をしたいと思います。これアザラシですけれども本当はアザラシとは寝てないですよね。本当はあのワンちゃんですね。ワンちゃんですね。ワンちゃんどこに寝てるんですか。ワンちゃんはいつも足元あたり布団の上に、寝てますね。寝返りってご自分で打ちやすいと思いますか。いやそれがワンちゃんがいるせいで打ちづらい感じがします。そうですよね。このポイントは寝返りなんです。愛犬とまた猫ちゃん別のペットと寝るときにそれが重しのようになってお布団の上にいるもしくは乗る場合には自分自身の寝返りがしにくくなってしまう。これが大きな睡眠のトラブルにつながってしまうんです。だから私は、ペットとは一緒にベッドで寝ないでください、一つのお布団の中では寝ないでくださいっていうお話を進めています。実際にどのぐらいペットがいると寝にくいかということをお布団の上で実験してみましょう。ではこちらにいつも通り眠ってみてください。掛け布団をかけて寝た時に例えば最悪の起き方それはこの辺りにこんな風に乗っかってしまうことですね。どうしても人の温かみ飼い主の匂いこういったものが好きなペットの愛犬くんはお体の近くに来ますよね。ではこれ寝返りをしてみてください。どうですか。ペットがいるとそちらに寝返りを打とうと思っても寝返りが打てないじゃないですか。これはペットを飼っている方だったら何回か皆さん体験したことがあると思うんです。寝返りを打とうとしても打てない、もしくは小さな犬でしたら潰しちゃいけないからそちらの方向は寝返りを打たなくなってしまっていつも反対向きばかりで寝てしまうなんてことが起こってしまうんですね。ですので体の脇にペットを寝かせるこれは絶対に NG です。ではもし足元に置いたとしたらどうなんでしょうか。足元にこのように乗ってしまうと実は寝返りを打つ時って人間って結構足を立てて寝返りをするんですね。どうぞこのように足を立てて寝返りをしたいと思っても足の上にペットが乗ってしまうととても寝返りしにくくないですか。すごく動きづらいですね。動きづらいですね。体の脇にいるのが良くないから足元に置いてみて、さぞかし寝返りが打ちやすいのではないかと思ったら意外と足に乗った、ペットは寝返りがしにくいということがわかると思います。ぜひこのペット君には1枚のお布団の上から外れていただいて室
下で寝るとか、体に触らない広いベッドの上の人とは当たらない場所に置いていただく必要があります。寝る時のこの睡眠姿勢を妨げるような、ペットくん、もっと言えば抱き枕の大きなものなども同様ですので、ご注意ください。起きてください。今回はいかにこの寝返りを打つという時にペットが一緒に寝てるとしにくいかということを分かっていただけましたか？はい、よく分かりました。すごく動きづらかったです。そうです、可愛いからどうしても一緒に寝たいという気持ちも分かりますが、今日の睡眠は明日の活力にとってとても重要なことですので、良い睡眠をとるためには少しペットは離れて寝ていただくようにしていただきたいと思います。今はペットを飼う方たくさん増えていますので、ぜひこのアドバイス有効に利用してください。この動画をご覧くださった皆さん、高評価、チャンネル登録お待ちしています。よろしくお願いいたします。